生意気な高2の息子が珍しく話しかけてきた。ちなみに嫁さんは入浴中。親父、母さんが言っていたんだけど。と、神妙な顔をして言うには。母さんが、お父さんには感謝している。だって、あたしみたいなブスをもらってくれたんだから。って話していたけど、どうやったら感謝してもらえるんだ？どうやら、彼女らしき人が同級生にできそうなんだが、どうやってアプローチすればいいかわからないらしい。急にとんでもないことを言われたんで慌てたが、赤面しながら。そりゃあ、信頼だな。ぶっちゃけて言えば、お父さんは、誰が何と言おうと、お母さんが、世界で一番いい女だと思っている。こんな、仕事しか能のないところに嫁に来てくれるのは、お母さんぐらいしかいないんだからな。と、そこに、背中に衝撃が走った。何を親子でバカなこと話してんのよ。聞いてたわよ。恥ずかしいじゃない、バカ。嫁さんが風呂上がりに、珍しく、俺と息子と二人で話していたのを、こっそりと聞いていたみたいだ。あ、次、風呂入るから。会話もそこそこに、俺退場。風呂から出てくると、息子は部屋に引っ込んでしまい、嫁さんがお茶を入れてテレビを見ていた。息子が明日初デートなんだって。どのように振る舞っていいかわからないって、友達にも言えなくて、仕方なく夕方聞いてきたのよ。だから、男なんだから、お父さんに聞いてって言ったんだけど。それっきり、お茶を飲みながら会話が途切れてしまった。そりゃそうだよな。お互いに、初お見合いで、恋愛なんて結婚してからだったんだから。あれから10年。その時の彼女が、そのまま、息子の嫁さんに来てくれることになるとは、まさかの出来事だった。ただいま、息子夫婦は新婚旅行中。俺たちも、久しぶりの二人きり生活に戻った。これで、心置きなく、久しぶりに頑張れるな。なんて言ったら、真っ赤な顔をして。〇〇さん、新婚当時の呼び名、またよろしくお願いします。と下を向いてしまった。その晩は、スイッチが入って大変だった。俺のじいさんも親父も、俺も息子も、みんな、女性の好みが似ていて、本当に明るく楽しい人が嫁さんになってる。会社や知人で、最初は良かったけど、今じゃな。なんていう声を聞くたびに、台所で、晩飯の支度をしている嫁さんに感謝している。土曜日に、息子夫婦が、泊まりがけで遊びに来た。翌日は、息子嫁の実家に行くらしいのだが、先に、息子嫁が3時ぐらいに来て、俺の嫁さんと息子嫁が、晩ご飯の支度をしていた。時々大笑いしながらやっているから、大丈夫なんだろう。なんせ、両家とも、高校の頃から行き来している家だから。少し遅れて息子が到着。早速風呂に飛び込んだ。息子嫁と付き合い始めてから、風呂嫌いが風呂好きになり、朝寝坊もきちんと起きるようになったのは、息子嫁に教育してもらったおかげだと感謝している。しばらくして晩ご飯になり、息子夫婦と俺たち夫婦で、軽く晩酌になると、アルコールのいけるはずの息子嫁が、なぜか飲まない。特に訳を聞くこともなく、時間が過ぎていった。少し酔いが回ってきた俺は、今まで聞いたこともなかった、息子夫婦の馴れ初めなどを聞いてみようと思った。どうして、うちの息子なんかと付き合ってくれるようになったのか？すると、笑顔でいた息子夫婦が、急に真顔になってしまい、こりゃまずいことを聞いちまったかな、と思った。やがて息子嫁が、私、息子くんに助けてもらったんです。と言って、涙を浮かべてしまった。嫁さんに背中を引っ叩かれて、バカ。なんで息子嫁ちゃんを泣かすのよ。と叱られてしまった。どうやら、おっとり系の息子嫁は、小学生の頃から、一部の女子にいじめられていたらしく、中学、高校と、それが続いていたらしい。ある日、それに気がついた息子が、俺の彼女宣言。息子は、幸いに、部活やクラスでも友人が多く、それ以降、だんだんといじめがなくなっていった。
最初は人助けのつもりだったが、付き合って、明るくて一緒にいて楽しい子だというのが分かって。だから、嫁ちゃんがいなかったら、あんたは、だらしないままの人間でいたんだから、感謝しなきゃダメよ。と俺の嫁。言いそびれちゃったんですけど。今日は、お父さん、お母さんに、大切なお話があったんです。息子くんにもまだ話してなくて、ごめんなさい。なんか、本当に雲行きが怪しくなってきたかと思ったね。背中に汗かいたよ。息子嫁、赤ちゃんができました。昨日産婦人科に行ってわかったんだけど。一瞬の沈黙の後、三人が、と共に、俺と息子は涙。俺嫁、今度は、息子と俺の背中をバンバン引っ叩く。息子、俺、父親。俺、じいじ。俺嫁、あたし、ばあば。三人で、息子嫁の手を取って泣き笑いだった。天気は良くなかったけど、いい春の夜だった。まだ人生は半分ぐらいだけど、ぜひとも、ひ孫の結婚式に、俺たち夫婦で出てみたい。